して出荷できる十分な大きさ。出てきた。出てきた。あ、意外と長いですね。わあ。こんな長さで初物ですね。一応一時は初めて見た。美しい。さらに。見つけ上手になってるじゃないですか。ちっちゃく見えたけど大きいんだね。すごい。社長。これ。これに使わないっすよね。やっぱちょっと神の手持ってんだな。本邦初物ゲットの瞬間を撮影成功。名人はどう？しかし名人は？そんな瞬間を知らないこの方は。名人も見つけんじゃない？名人も見つけてほしい。